皆さん、こんにちは。ただいまご紹介になりました琉球銀行の会でございます。今日はお忙しい中ですね、私ども決算説明会をして誠にありがとうございます。時間も限られておりますので、早速説明の方に入りたいというふうに思います。まず目次の方をご覧いたしましてですね、今日は3点予告したいと思います。まず1つは沖縄経済の現況についてですね、それからあと私から考えますですね、今後の見通し、それから2018年の決算の中間決算の内容、こちらについてはですね、すでに発表でございますので、ポイントだけをご説明いただきます。そして3点目、経営戦略、これが本日のメインかというふうに思っております。それでは早速ですね、うちの好調な沖縄経済ということでお話しさせていただきます。日銀の短観、左の方にございますけれども、皆さんもご承知のようにですね、県経済非常に活況を呈しているというふうに言われております。実際に短観の数字を見ましてもですね、全国の15に対し、沖縄が34という形ですね、非常に高い水準を保っている。そして、右側の資金繰り判断の DI、これにつきましてもですね、24という形で非常に好調。ある意味ですね、資金繰りがいいということはですね、いろんな金融機関が借りてほしいということで、お客さんにアプローチしているわけですから、結果ですね、金利も下がりやすいと、こういったことをしているのかというふうに思います。それから沖縄の経済の観光がですね、非常にメインの産業になりますけれども、こちらもですね、昨年はほぼハワイと同水準のですね、入域客、そして今年度につきましても1036万人ということで、ハワイ超え目前とかしているのかもしれませんけれども、そういったのが非常に順調と。でその主なですね、増加の要因が左側のグラフのですね、上の段、海外からの入域客、これがですね、非常に勢いが出ているということになります。主にですね、いらしている国々がですね、台湾、それから中国のメインの本土ですね、それから香港、韓国、この4カ国がほとんどでございます。そして、右側の方、特に最近増えているのはですね、県内への大型国民線の来航。これもですね、グラフをご覧になって分かるように、2014年の162件からですね、今年度で662件というふうにですね、急激に伸びています。中でもですね、以前は那覇と石垣にしか来なかったクルーズ船がですね、最近は宮古島、こちらもですね、非常に活況を呈しておりまして、こちらにも訪れるようになっているというところでございます。観光の将来につきましてはですね、私も今年の初めからアジアの方に何個回ってまいりましたけれども、やはり若い国々が多くてですね、経済成長著しいということもありまして、なおかつ地域のですね、交通飛行機というのは LCC が主体なんですね。 LCC の飛行距離を考えるとですね、沖縄がちょうど日本のゲートウェイに位置するということで、アジアが成長する以上ですね、長期的に見て沖縄の成長はですね、ほぼ間違いないんではないかというふうな実感を得て帰ってまいりました。続きまして、人口世帯数、私もですね、いろんなところで沖縄県は人口が増えていいですよねと言われます。それが左側の図なんですけれども、実は人口推計というのはですね、推計なので、その推計する研究機関によっていろいろ数字が違います。今日お見せしているのはですね、南西地域産業活性化センターというところが出している数字でございまして、私の見る限り一番厳しめのですね、数字を出している研究所です。それを見ましてもですね、2025年まではですね、沖縄県の人口が増加すると。グラフ上はですね、それが減少になっていますけれども、実は沖縄県の出生率 1.9 を超えていますので、減少といってもそれほどですね、大きな減少にはならないというふうに言っております。それから上の方、世帯数、これが非常にですね、例えば住宅ローン、アパートローンのですね、利用を予測する上で重要なんですけれども、核家族化が進みますので、世帯数はですね、人口が減少しても引き続き増加するという予測が立っております。そういった背景を受けましてですね、右側の県内の住宅着工戸数についてもですね、右肩上がりで推移しているというところでございます。それから不動産、今はですね、非常に景気のいい話をいたしましたけれども、実は供給戦略、そういった側面もですね、出てきております。具体的にはですね、地価、これがですね、非常な勢いで上がっております。これ住宅地だけなんですけれども、2018年についてはですね、5.5% のアップということで、商業地に至ってはですね、さらにアップしている地域がたくさんございます。それとですね、建築単価、やはりですね、建設業者のですね、従業員、要するに建築作業員の確保が非常に難しくなっておりまして、そういったのがですね、建築単価にも跳ね返っておりますし、建築資材の価格が上がっています。そういう意味で建築単価は全国的にも上昇しておりますけれども、沖縄のですね、上昇幅がもっと著しい。なおかつですね、離島に行きましてですね、もっと著しく上がっている、こういった状況でございます。そういった背景を踏まして、雇用なんですけれども、以前はですね、沖縄県の失業率は全国2倍から言われたんですけれども、今ほぼほぼですね、全国に近づいてきて、足元2018年の9月では 3.6% という上半期の平均でございますけれども、
有効基準倍率ですね、約1を超えて 1.17 という数字になってきたというところです。客人こそですね、人手がないがゆえにいろんな問題を起きているんですね。例えば、新しくホテルがオープンしたというところ実際にございます。しかしですね、メイドさんが集められない、したがってですね、稼働率を上げられないと、こういったですね、現実的なですね、課題も出てきているというところです。そういう意味で、足元の金額経済ですね、非常に好調であるのは間違いないんですけれども、将来的に言いますとですね、若干の不安要素もですね、抱えていると。ある意味供給制、それから昨今のですね、米州貿易戦争、これがですね、さらに激化しますと、やはり観光に対する影響が大きなものになりますし、やはり観光が中心になっている沖縄県にとってはですね、この辺はですね、今後注意深く見ていく必要があるんじゃないかというふうに考えております。それから2018年の中間決算についてお話したいと思います。こちらの損益の推移大事ですと書いてますけども、実はこれは決算特集の数字とですね、少し変わっている部分がございますので、ちょっとご説明いたします。でも私どもはですね、顧客サービス利益、これをですね、重視して経営を進めています。以前は業務順位、コア業務順位、こういった指導を見ておりましたけれども、やはりマイナス金利の導入以降ですね、有価証券部門の運用スタンスが全く変わっております。以前より国債をですね、ホールドしてですね、有価証券利息を上げればいいというのはございませんので、やはりいろんなですね、投資対象を広げながら、リスク管理をしながら、売買を繰り返しながら収入を上げるということになっています。そういったこともあってですね、現在はですね、市場部門損益という形ですね、外為証券の売買損益であるとか、債券互換領事、参加領事、こういったものをですね、まとめて見るようにしています。それから、定期投資関連とありますけれども、実は数年前からですね、私ども、関連会社に 100% かかっても進めておりまして、昨年に今それを完了いたしました。そういったこともありましてですね、関連会社からの配当収入、これもですね、重要な収益になっているということで、市場部門損益という形でまとめてみております。あと、こちらですね、ご紹介しないといけないのが、益務利益、それから1、余価資金収支のところにアスタリスクがついておりますけれども、これはですね、益務利益の中にですね、益務費用の中なんですけれども、実際は住宅ローンに対するですね、費用、男身の保証料であるとかですね、それから無担保ローンにかかるローンの保証料、こういったのが入っています。ある意味これはですね、利息に換算した方が実態よく見えるだろうということで、その部分をですね、余価資金収支の方からですね、去っていきまして、ある意味ですね、益務利益の方については、純粋なですね、益務の分がよく見える形でした。これでですね、見た方が我々の実態が分かるのではないかと思いまして、公務会の資料につきましては、こういった形で説明させていただいております。まず、中間決算期の損益、これはすでに発表済みですけれども、6期ぶりにですね、減益となりました。主な要因は3つでございます。1つは、市場部門損益が減少したこと、ネット予診コストの増加、それから顧客向けサービス利益の減少となります。詳しく説明いたします。まず、顧客向けサービス利益、これについてはですね、マイナスの導入先とですね、政策導入以降、例えば2015年の9月に26億円ございましたですね、顧客向けサービス利益が足元10億円まで減少しているといったことになっております。この名口味を見ますと、右側の方でございますが、益務についてはですね、若干のプラスでございますけれども、余価資金収支、これが減少、約1億5200万、それから景気が2億4200万増加しているということでございます。この中身についてですね、最初に貸出資金の動向からご説明いたします。貸出資金、県経済は非常に好調ですので、個人、法人力もですね、順調に伸びております。しかし、利息、系統利息につきましてはですね、左のグラフで言いますと、折れ線グラフの部分、オレンジ色、これがですね、着実にという変なんですけども、減少していると。その要因は右上の方にですね、ボリューム要因と利回りに分解しておりますけれども、ボリュームは増えておりますが、利回りの低下の方がですね、著しいということもあるし、なかなか利回りの低下をボリュームで打ち返せない状態が続いております。利回りの推移、全国と比べてですね、沖縄県は高い利回り水準と言われていますけれども、足元を見ますとですね、逆に沖縄のですね、利回りの低下パートが全国よりも大きい。いろんな金融機関がですね、沖縄を目指して景気がいいところがあるんでしょうけれども、進出しておりますので、そういったこともありまして、競合状態がですね、なかなか沈静化しない、こういったことがございます。従いましてですね、いうこととしましては、この金利の貸出金利回りの低下傾向というのはしばらく続くんではないかというふうに考えております。それから貸出金利はどういったところに対して我々が融資しているのかというのがですね、こちらのところでございます。左の方にですね、ヨーロッパに円グラフありますけど、まず住宅ローンに対して3割。それから貸し家これアパートローンでありますけれども、アパートローンと申しましても、実は皆さんがおそらくアパートって言って想像するのはですね、なんですかね、営業鉄骨で作ったアパートのように想像されるかもしれないけど、沖縄でいうアパートってですね、鉄筋コンクリート造りの
8階建てとか10階建てでございまして、いわゆるこちらで賃貸マンションのような形になっております。融資総額もですね、数億円に上るものもございます。それからですね、あとは不動産の融資、これは主にマンションに対するですね、つなぎの融資、こういったものでございます。ある意味、レジデンス関係のですね、融資が6割を占めたこと、それから事業性に対する融資が左側の 24%、その他から残ったものという形になります。その中で右側の方にですね、残高の推移、金利の低下状況が載っておりますけれども、ここでですね、ちょっとご説明したいのが、左下のですね、事業性貸し出しに対する部分でございます。残高はですね、あまり変動ございません。結構キャッシュリッチになっておりましてですね、なかなか資金需要が生まれにくいという側面もございますし、こちらのお客様についてはですね、やはり私どもとのですね、長いリレーションございますので、金利の低下のスピードもですね、それほど速くはございません。しかし右側、不動産関連貸し出し、これもですね、残高を見ているのはよろしいんですけれども、金利の低下幅というのは非常に速い基地として、特に下の住宅ローンに至ってはですね、5年前には 1.5 年だったら今 0.87 ということで、おそらく全国的に見たですね、住宅ローンの金利とほとんど変わらない状態になっています。これはですね、ネットバンク、それからいろんな住宅専業の金融がこちらに出てまいりまして、我々もほぼそこに合わせた形で対応せざるを得ない。ただしですね、これはほぼほぼこの限界でございまして、ここから下には大きく下がらないというふうに判断しています。ただし、この貸家業、不動産業、アパートローンとかに関しましてはですね、今のところ右肩下がりでありますけれども、この傾向はですね、まだしばらく続くんではないかと考えております。それから預金、こちらもですね、順調に伸びているというところで、金利の幅に、低下についてもですね、2018年9月が 0.05% ということで、ほぼほぼ全国に近づいてきたというところだけご説明しておきます。それから益味利益、これはですね、私ども一生懸命取り組んでいる部分でございまして、やはり貸し出しの収益が上がらないものですから、益もどうやって対応しながら利益を上げるか、これが非常に課題となっております。それで2つのことに大きく取り組んでおります。左側のグラフはですね、判例の上2つ。1つはですね、法人向けサービス手数料。これはですね、右下の方にありますけれども、法人ビジネス部門の収益割合と書いてますが、シンジケートローンであるとかですね、不動産向けの ABL とか、そういったストラクチャルファイナンス、それから M&A、ビジネスマッチング、事業承継、こういったことでですね、しっかり収益を上げる体制を整えていくと。これが1つの目的でございます。上の方に、法人ビジネス部門全体の収益計画というのがございますけれども、2018年9月期は6700万円の収益という形で、若干へこんだように見えますが、一応年間を通してみればですね、4億強のですね、利益が今上げられるんじゃないかというふうに見ております。それがもう一つ、私どもが一生懸命取り組んでおりますのが、左側のグラフの判例の2つ目、ビザ、デビットカード、それから加盟店業務と書いてありますのは、カード加盟店業務でございます。それから ATM 宝くじとか、今までなかったですね、ATM の手数料収入を上げていく、こういったことに考えています。そちらについては後ほど詳しく説明したいと思います。いずれにしろですね、駅務についてはそういった新しい手数料収入にチャレンジしながらですね、しっかりと右肩上がりで形を作っているというふうに考えております。それから扱い資産、これは古典的なですね、投資の販売であるとか、保険の販売であるということなんですけれども、国債はもうほとんどどんどんなくなっていますけれども、引き続きですね、一時払い保険、投資の販売をですね、続けておりまして、残高は順調に積み上げておりますし、右上の方にですね、預かり資産の販売額の推移とありますけれども、投資信託の販売などについてはですね、やはり相場環境によって大きく売れ違いますので、一概には申し上げませんけれども、大雑把に申し上げましてですね、大体200億円前後のですね、販売を安定的に計上できているというところでございます。あと、平成2017年に入りましたですね、法人保険関係のですね、販売についても力が入れておりまして、こちらもですね、収益になりそうだというところでございます。それから有価証券、これを先ほどですね、有価証券といったら運用の対応が分かったと申し上げましたけれども、左側のグラフを見まして、2018年9月期、一番上の青いところ、株式 ETF 投資、それと一番下の、外国債券等のですね、その他、国債とかですね、社債が、地方債が減る中ですね、基本的にはこの分野の投資をですね、広げていくと。そこでどうにか収益を稼ぐというところでございます。円価債券につきましてはですね、上の方にデュレーションのグラフがありますけれども、線グラフ。あまり長いのは保有しないような方針にしておりますので、3年程度ですね、目安に、大きなリスクを取らないという形で運用しております。それから右の方に有価証券評価損益、こちらで見ていただきたいのはですね、一番下の赤い純投資、株式投資信託、外貨債券、買い入れ金銭信託、こういったものに対する評価損益なんですけれども、なるべくですね、売買は繰り返しておりますけれども、ロスカットルールを徹底しておりまして、
10% に対してなりますとですね、原則もロスカットということで、厳密に運用しております。そういうところで、ロスが大きくならないような形でですね、短期回転でバリューを繰り出しながら、少しずつ利益を積み上げるという形態をとっております。それからもう一つご説明したいのが、ちょうど右のグラフの真ん中ぐらいですね、政策投資と書いた表があるかと思います。上場株式、5額ですね、12億円ということで、いろんな研究機関から持ち合いとかあるのかもしれませんけども、私どもについてはこの整理については終わっておりまして、今持っておりますのは、システム共同化をしております、10段階という銀行のですね、若干の株式、それから県内で営業しております上場企業の株式が若干ということで、こちらについてはですね、今後減る可能性ないし減る可能性ないというところでも整理を終えたというふうにご理解いただきたいと思います。続きまして、有価証券、こちらもですね、市場機能の強い金継ぎ、先ほどいろんな形で収益を稼いでいると申し上げましたけれども、特にこの3年間、2016年9月、この年はですね、債券互換上場で利益がありました。その翌年は株式参加上場になりました。そして、今期についてはですね、外為商品有価証券の売買損になるという形で、その時々に応じてですね、多角的に運用しながら、リスクを抑えつつですね、収益を上げるという手法ということがご理解いただけるかというふうに思います。予診コスト、これはですね、今回マイナス4となりましたけれども、実はですね、大きな一般化している規約の3キロ方向の見直しを行いました。実はですね、この見直しを行わなかった場合どうなるのかといいますとですね、昨今のやっぱりデフォルトが減少している、要するに経済が落ち着いてますから、その傾向を受けましてですね、おそらく8億円くらいのですね、8億円から9億円程度ですね、一般化した引き金の零利益が発生するという一応見通しが立っておりました。しかし長い目で見た場合ですね、今のやっぱりこの安定した、というか低下するデフォルトリスクでかなり異常な状況であるでしょうし、将来一点ですね、信用リスクがプラスにいった時には、かえって大きな引き当てが発生する可能性がありますので、やっぱりこれ、引き当て方法を見直すべきだという系統に立ちまして、今期ですね、今までは今期平均でですね、出していた一般化した引き当て金のですね、デフォルトリスクですね、15年平均、15年間のデータがございましたので、それをですね、平均的に使って、第1クォーターで処理しましたので、第1クォーターで約5億円のですね、引き当てが発生しております。しかしこれ15年間の引き当て、15年間の平均値になりますので、今後また、その後ですね、大きく、この一般化した引き当てがですね、増加することも減少することもないんじゃないかというふうに考えています。開示債券についても落ち着いてあると思います。それから経費、こちらですね、今、増加しております。増加によってしましてはですね、一つには、設備投資をですね、積極的な設備投資を進めております。例えば、先ほど、カード加盟店であるとか、デビットカードでありましたけれども、そういったものについてはかなりの設備投資をしております。そういう意味で先行的な意味でですね、物件費が上昇している。その他にもですね、顧客の利便性向上に取り組みということで、カード即時発行機を展開したり、ホームページの全面改定、それから生産性向上、これは将来的には人件費の削減につながると考えているんですけれども、次世代営業店端末の導入などを展開しています。それから人件費につきましてもですね、これも後ほど説明いたしますが、モチベーションアップを図るためにですね、役職定年制を廃止した、こういったことからですね、若干人件費が増加しています。これは一時的でありますけれども、そういったことで人件費が増えたということです。将来にわたってはですね、引き続き設備投資がもちろん説明しますが、いうので若干増えていくと思います。ただし人件費についてはですね、人員の削減によりまして、これは圧縮していって、人件費、経費トータルとしてはですね、大きく増えない形をですね、作り上げていきたいというふうに考えております。自己資本比率、収益の決まり、それから、今期の、クラスに増資をいたしましたので、今、足元のですね、自己資本率は単体で 8.93% となっております。ただし、今年の10月にはですね、120億円の別合債を紹介いたしましたので、これを除きますとですね、下の中にございますように、実質的にはですね、足元 8.38% 程度ですね、自己資本率に計算されるということで、8.5% 若干切る水準だというところにご理解いただきたいと思います。それからリスクアセット、私どもですね、自己収益率についてはそれほど潤沢ではございませんので、これからもですね、融資を推進する、それから、有価証券取引する上でもですね、このリスクアセットをいかにコントロールしていくのかというのが非常に重要な課題となっています。これについてはですね、シビアに見ながらですね、再開発見ながら、融資先、それから投資先を選定していくということを考えております。2019年3月期の見通しについてはですね、期初に発表した数字と全く変わりございません。期初に29億円の8億円の取引でありながらですね、年間予想は50億円で低
低すぎるんではないかというご意見もあるかもしれないけれども、足元のですね、株式相場の見事などを見ますとですね、なかなかこれについてはですね、予断を許さないというふうに考えておりまして、とりあえず進めるという形としております。それから経営戦略、こちらが本題だと思うんですけれども、非常にですね、前の月に厳しい状況がございますけれども、一応ですね、収益拡大策として、拡大策として4つの施策を考えています。1つは事業性評価営業、それからカード関連のサービス、それから法人関連、法人フィービジネスを中心なんですけれども、続いて預かり資産、それから経費を削減する、システム管理について一旦増加するので抑制する人が正しいのかもしれませんけれども、関連した取引、それから店舗を削減したするなどして経費を抑える、それから人事については人員を削減するなどして経費を抑える、こういったことをですね、考えています。次のページでですね、詳しく説明いたします。こういったですね、取り組みをですね、進めることによって、経営の目標としましては、証券部門のですね、損益についてなかなか予測不可能でございますので、一応、希望としてはですね、40億円以上期待はしているんですけれども、ここはですね、目標として置かずに、あくまで顧客向けサービス利益、営業点から上がってくる利益、経費、コントロールできる部分をですね、いかに安定的に確保するかというところに注目しております。2017年3月期33億円と大きく減少しましたけれども、ここをボトムにですね、反転を目指すという気があります。結果ですね、駅務の利益の割合がですね、一番下の円グラフでございますけれども、従来の 14% から、3年後にはですね、23% を目指すという計画でございます。事業性評価営業、こちらについてはですね、融資、また事業性評価に対して融資というのがございますし、それから法人フィービジネスという形でビジネスマッチングとかですね、住所、こういったことを全て含むんですけれども、こちらについてはですね、いろいろな施策を展開してきました。例えば左下の方に、独自の事業性評価シートを作ってですね、営業店を指導したり、実際に営業店に対しましてもですね、顧客の訪問件数であるとか、こういった目標されて外報をですね、徹底する、こういったことを推奨になりました。従来からそういったことも続いてきました。しかしですね、なかなか、我々が思った以上の成果が出てこないということがございました。よくよく考えると何かというとですね、やはり営業店のですね、職員、非常に若手声が多いんですね。私どもが高知市に入った頃にですね、採用を抑制したということがありまして、中堅社員が現場におりましたことと、それで営業社員がですね、営業店に配置された職員が、なかなか我々が期待した以上に成長していないという現実があったのですが、やはりこれは根本から見直すべきではないかということで、今ですね、営業力の強化プロジェクトというのを進めています。左側のちょっと上の方の表なんですけれども、真ん中に事業性営業担当という、人がたくさん書いてますけども、以前はですね、こういった人たちが全て営業店におりました。これをですね、2つの、チームに分化するということがございます。若年ここに、それからスキルの特攻につきましてはですね、長所作成等をですね、早く分析する、それからセールス商品などについてですね、早く理解を得られるということで、法人事業部という場所にですね、移しております。そこで、本部のスタッフ、経験豊かなスタッフがですね、集中的な OJT を実施して、レベルを上げていく。そして、実際に中堅営業のよくできる行為についてはですね、営業店におきまして、ある意味営業店の事務がない中でですね、しっかり営業活動を展開する。こういったふうにですね、将来の営業スタイルを持っていくということを考えています。そのために今年の10月からですね、今私も60家庭弱なんですけれども、4家庭においてですね、施行をやっております。で、この半年間の施行を得て、来年にはこれを全体に展開したいというふうに考えています。それから右側の ICT を活用した効率的な研修。これはどんな研修かもしているかもしれませんけれども、少なくとも私どもはスマートフォン、これをパートを含めて全職員に配っております。これをですね、一つのプラットフォームとしながらですね、e ラーニングの充実というのも取り組んでおります。下の方に YouTube というのが書いてますけど、これは YouTube の文字なんですけれども、すべての研修をですね、コンテンツ化しまして、このスマホでですね、見るような状態を作っている。それから、この上の表の中ですね、丸が2つありますけど、ウェブ拠点研修ってありますけれども、銀行のですね、10カ所に拠点を設けましてですね、要するに職員が移動のコストを抑えたことで、そこで同時にですね、大画面を使ってリアルタイムで研修ができる、そういったシステムを構築しております。そういったことで、より効果的なですね、研修効果を得たいということの取り組みでございます。それから、カードの加盟店サービス。これはですね、全国でなかなか珍しい取り組みだというふうに思っているんですけれども、ビザカード、それからマスターカード、この2つのですね、国際ブランドのクリシカルメンバーシップを取得しながらですね、カードのアクアリング業務を展開しているところです。ほとんどの銀行さんがですね、カード会社になっているので何が違うのかというところだと思うんですけれども、一般的な、銀行様のカード会社、私も UBDC という会社がありましたが、そこはですね、ある意味メガバンクの
子会社のカード会社のフランチャイズなんですね。でそういったフランチャイズでビジネスしますとですね、赤字はなりません。しかし大きな利益が生まれない、そういったようなビジネススタイルが出るようになっています。しかし我々は自社でアクアリングにカード決済のシステムを構築いたしました。そして右下にあるように決済端末、これについても自社で開発しております。そうすることによって、ある意味収益は全て手元に来るわけですね。ただし当初のシステムコストです。かなりかかる。したがって最初は赤字スタートです。それを台数、加盟店を増やしながらですね、損益分岐点を超えて、最終的には大きな収益化している、こういったビジネスモデルを持っています。このカード加盟店サービスにつきましてはですね、2017年1月から始めまして、今ですね、大体2億円の赤字です。しかし、こちらの表にございますように、2021年3月にですね、単年度黒字化しまして、それ以降は黒字化が続けられるんじゃないかというふうに考えています。この黒字化をですね、確定するために、右上の方にカード加盟店サービストピックスとありますけれども、我々の営業でも一生懸命開拓しておりますけど、それ以外にもですね、例えば離島、県内の離島、例えばこの表で言いますと、2018年11月に石垣島、宮古島、久米島とありますけども、こういった離島によってですね、その離島の観光協会、商工会所と、私も代理店になっていただきまして、代わって開拓していただく。当然、収益につきましてはですね、そういった観光協会、商工会と我々とシェアする、こういった形でですね、広げることも取り組んでおります。それから右下の方に、多彩な決済ブランド、マルチ端末とありますけれども、これも自社開発しておりますので、1台で22ブランドの決済が可能な端末でございます。おそらく私の周回によってこれだけですね、1台の端末でできるというのはほとんどないんじゃないかと思います。ビザマスターの関係、それから銀ペイ、それから WeChat ペイ、ハリペイ、それからエディワードのいろいろですね、それから今後出てくる QR の決済もあるかと思いますけど、基本的にはバーコードリーダーが接続できますので、もし普及するのであれば、それについてもですね、対応が可能だというふうに考えております。あと、端末の種類につきましては、モバイル端末ということで、Wi-Fi 使用のやつもありますし、SIM を差し込むやつもありますし、バスとかですね、タクシーとか、そういったところでも実際に使っていただいております。それから有人ビザデビットカード、これはですね、2015年10月から発行しまして、現在足元10万枚を突破しました。下の方にありますけれども、右下、新宿コさんでですね、約4割弱の方がですね、セット販売でお申し込みいただいていると。これにつきましてもですね、現状まで1億近い赤字なんですけれども、2020年3月にはですね、どうにか単年度黒字化が望めそうだというところまで来ております。それから法人関連ビジネス、これはですね、先ほども話しましたけど、ストラクチャードファイナンスになるとか、M&A、事業承継、こういったことをやっているんですけれども、今年のですね、2017年4月に法人事業部という部署を立ち上げました。そこにですね、今まで機能を分散していた法人向けの金融ビジネスの先端者を当てまして、25人体制で運営しております。今年度についてはですね、約4億円強の収益を見込んでいますけれども、今後この機能をですね、さらに発展的に対応しまして、6から7億円くらいですね、収益が上げる部署にしていきたいというふうに考えております。右側にあるのはですね、その中でトピックスということで、有利な家族で信託、民事信託をですね、1月からスタートしたり、こちら若干収益とあまり関係ないんですけれども、県内のベンチャー育成ということでですね、2億円の利益を持ったですね、ベンチャーファンドを立ち上げております。それから預かり資産営業、これは非常に確保を力入れて古典的なんですけれども、これについてはですね、今のところここから爆発的にですね、飛躍するというのはなかなか難しいかと思います。しかしですね、いかにこの効率的にするか、それからフィデンシャリティを上げるかで非常に注力しておりまして、こちらの取り組みの中でですね、充実した営業活動ができるバックアップ体制の実現と見出しを打っておりますけれども、いろんな仕掛けで効率的な対応できるように工夫します。まず一つがですね、2016年8月にスカイプ4ビジネス営業店タブレットの導入といわゆるテレビ電話のことです。そして10月にはスカイプサポートを開始と、接触状況の音声録音システムを導入ということで、普通でありますとですね、お客様との接触記録というのは普通の金融機関であれば、営業職員がですね、セールスが終わったという手紙メモを残してそこに打ち込むんですけど、それを記録して残すんですが、我々はこれを全て全力で録音しております。したがいまして、お客様に対してしっかり説明したかどうかですね、非常に高い精度で確認できるという仕組みになっております。まず逆に言いますと、事務、ペーパーをしませんので、事務も圧縮できると。これは全国ではあまりやってる銀行ないと思うんですが、我々はこれを2年以上前からですね、取り組んでいるという形になります。そして左下の2015年5月の古い話ですが、預かりアーカイブというのを導入しました。これはゼロックスさんと一緒に開発したシステムですけれども、やっぱり預かり資産をですね、販売しますと、いろんなドキュメント、法定調書が出ております。これをですね、すべて私がスキャンしまして、過去の分についてもスキャンしましたし、
今のツイッターですね、紙文書をボックスアウトでスキャンデータを残してですね、この管理であるとかですね、紛失がないようにするとか、それから監査に対してもですね、効率的にプログラムの体制を整えております。それから今年の8月、2018年の8月にはですね、目論見書の管理発行システム、全店にカラーフォートをセットしておりますので、今までは、投資向けなど販売会社が設置したですね、目論見書をですね、棚に入れたのを分類しながらですね、それを選び出してテッドするとか、ないしは、差し替えがあったらそれを、一つずつ抜きながら差し替えるとか、非常に面倒くさいことがあったんですけども、これもですね、投資販売会社がデータベースを直供しておりますので、複合機から販売直前にですね、プリントして在庫を持たないという対応で非常に効率がかかっております。それからシステム関連、先ほどゼロ型のシステム投資が続いて今後経費が増える可能性が申し上げましたけれども、その長期のシステムのですね、経費計画が右上の方であります。今40億円ちょっとはですね、46億円若干超える程度、一旦膨らんでそれから減少するという計画になっています。その要因はといいますとですね、左上に TFS、次期営業店端末。実はですね、今、営業店の窓口で使っている営業店端末を十数年使っておりまして、もう保守切れになっていましてですね、新しいものを公開しないというタイミングになっております。たまたまこの地に来てしまいましてですね、こちらの方もですね、30コードを生かして、理解せざるを得ないと。それから、その下の方ですね、下の下、次期情報系システムが導入してありますけれども、これもですね、やはり新しい高度なマーケティングをするためにですね、新しい情報系システムが必要だということを判断いたしまして、この情報系システムについてはですね、刷新するということです。それからその上の方ですけど、FTB プロジェクト、これは東光独自のプロジェクトでございますけれども、筑波銀行さんも協力しておりますが、営業店の窓口事務において、タブレットを活用してペーパーレス、インカーレス、オペレーションレスを実現するシステムです。新年度のですね、後半以降に開催する予定ですけれども、右下の N の中でタブレットがあってですね、なんとなくいろんな線が引かれてますけれども、感情系とつながっているというふうに見えるかと思いますが、要するにお客様にですね、タブレットを操作していただいて、最後の認証、ある意味、印鑑でですね、印鑑です認証していた後で、そのタブレットのデータが自動的に感情系に取りましてですね、オペレーションを完了すると。今まではその間に伝票があったりですね、行員が買い出したのが、それをなくすという意味の試みでございます。結果ですね、営業店の人員削減につながるものというふうに期待しております。一番下、左下の方にですね、システム経費の抑制に向けたプロジェクト資本創生、いろんな投資がされておりますね。こういったシステム経費をなるべく圧縮する、当初経費を圧縮する、それからコントロールするようにですね、プロジェクト事務を立ち上げながら管理しているということでございます。それから店舗、これについてはですね、来店客数も実は減っております。それから効率性の上がらない店も出てきております。そういったことがありまして、ブランチインブランチという形ですね、2つの店を1つに統合する、ある意味統合ですね、それで店舗数を削減しております。今年の2月にですね、那覇出張所、6月に浦添支店、7月に福島支店、12月にこれも先週の話ですけど、余木支店を閉めました。結果ですね、今、足元71家店、支店と出張所ありますけれども、2023年にはですね、それをもう少し圧縮しまして、68家店まで出てきて、そうすることによってですね、先ほどシステム経費が増加すると申し上げれば、この辺の一部でもですね、物件責任を吸収することを考えております。それから人事制度改革、これにつきましてはですね、先ほど少しお話ししましたが、役職転換制度を廃止ということで、ある意味、通常では52歳になりますとですね、役職から離れて、来所だった方がスタッフになったりするんですけれども、やはりしばらく見てますとですね、モチベーション低下が著しいという実は問題を抱えていました。そこで、その制度をですね、20年前に導入したんですけど、元に戻しましてですね、60歳まで賃金が下がらずに管理職できると、こういった制度に変更いたしました。それから60歳以降についてもですね、継続雇用制度になるんですけれども、その中でも行員と同じパフォーマンスを上げる方についてはですね、行員並みの給料を支払う制度ということで、そういう意味ではですね、この部分を実は人件費の増加要因になります。しかし、そこは生産性でですね、カバーしたいという考えです。それからもう一つ、私どもの銀行の場合ですね、半分以上がですね、女性という形になりますので、やはり女性をですね、いかに有効に働いてもらえるようにするか、これが非常に重要なことだと思います。ということで、女性の活躍促進の取り組みというのを重視しておりまして、下のグラフではですね、女性の管理職の割合、これがですね、2017年の4月の 7.5% から2018年10月で 13.0%、2倍近くまで今引き上げております。そういう意味で女性に何か活躍していただく、ことを願っていると。あとですね、じゃあ実際にどうやったらこういった形になるのかということで、実は女性のですね、産休付に対するキャリアロス、これを解消するような取り組みをしております。女
従前ですとやっぱ産休育休だと1年、2年とお休みしますので、2人と4年くらいお休みすると。そうなるとですね、どうしても昇進昇格が遅れてしまうんです。ところが、当校は今年の4月からですね、過去に遡って、こういった産休育休を取った人たちはですね、義務をしたとみなす、昇格したとみなすということをですね、管理職の登用試験の対象として加えました。そういったことで、今回一気にですね、女性の管理職になっているというところでございます。それから来年の4月にですね、軌道指導型の法律についてはですね、今設置すべく、年間取りましたけれども、今、建築工事を進めております。それから人材の積極活用、先ほど窓口の事務の効率化を図ると申し上げましたけども、そうしますと、窓口で単純業務をしておりますですね、臨時職さんの仕事がどんどん減っていくわけですね。したがいまして、こういった臨時職さんに対しては、行員への登用といいますね、応募するように進めております、推奨しております。そして単純労働からですね、セールスとしての営業に展開していただきたい。実際にですね、右下の方に、グラフがありますけれども、非正規社員のですね、行員登用についてはですね、2018年には11、この3月で見込みではですね、14という形で大幅に増やしております。一方、中途採用、これは専門職の高い人たち、やはりこういった人たちがいなければですね、いろんなイノベーションが起きないので、こういった方についてもですね、10人近くですね、今、採用を続けているところであります。今はどちらかと採用を臨時職を公認するとか、給料を上げたしたので、じゃあ人件費が増えるんではないかというかもしれないけど、実際にはですね、公認数を減らすことによって人件費を抑制する考えでございます。そのためにどうやって減らすのかということを左上に書いてありますが、転身支援制度というのがあります。これはいわゆる早期退職優遇制度です。今年から早期退職優遇制度を始めております。実際に沖縄経済非常に活況を呈しておりますので、取り先の企業様からですね、総務を含めたですね、管理職務が足りないというリクエストが出ます。そういった方、企業様に対してですね、私どもの人材をお送りする。その上で実際には早期退職優遇という形にとってですね、加算金も払ってますので、お互いにウィンウィンになるという形スキームをですね、これを展開しています。それからですね、新卒臨時職の採用についてはですね、今減らしております。新卒時間も実際減らしております。そういったこともありまして、右下のですね、稼働人数の推移見込みなんですけれども、2017年3月の1779人のピークですね、もうすでに臨時職のこういったことを含めていろいろ施策を展開してますので、2018年3月にですね、1751人、2018年3月にですね、1728人を見込んでて、2027年の中継終了年度にですね、1593人程度ですね、見込んで、結局ですね、貸し金収支は、おそらく微減になるでしょうと。それからシステム経費は増えるんですけれども、店舗を閉める、人件費を落とす、こういったことを進めながら、大きく経費が増えないんです。その一方で、新しい手数料ビジネスを開拓することによって、トータルとしてですね、一番最初に申し上げたように、顧客向けサービスベースが大きく減らないような形を作るというのが我々の戦略でございます。あと、最後に ESG にということで、こちら最後にご覧いただきたいと思うんですけれども、ゼロエネルギービルディングをですね、建築したりですね、カーボンステップを減ったり、ユニバーサルデザイン緊張をやったりとか、それからですね、LGBT 向けというところを出したりと、こういったいろいろなことを展開しています。以上、ご清聴ありがとうございました。